今日は栃木市にあるお料理魚栄さんに来ています。車を止めて駐車場を見渡しました。広いです。入り口まで歩いていきます。遠くから魚栄さんの入り口、ドーンと看板ありますね。見えてきました。こちらがお料理魚栄さんの看板です。左を見ると喫煙所があります。それではお邪魔します。玄関です。広いです。靴はここに置きます。コロナウイルスの影響で検温があります。入るとあります。魚栄さんのメニューになります。いろんな種類があります。定食から一品料理、コース料理まであります。どれにするか悩みますね。喫煙所もありました。戻ってきたら前菜です。美味しかったです。私が頼んだのはブリのお刺身です。こちらが背の部分、こちらが腹の部分だそうです。あとブリの唐揚げです。芯に刺さって2つ入ってます。美味しそうです。ご飯はこちら大盛りです。具は豆腐とわかめ、相方は海鮮丼です。じゃーん、きれいに食べました。美味しかったです。ポン酢も自家製ですかね。美味しかったです。ご飯も味噌汁も全部食べました。美味しかったです。ごちそうさまです。店員さんの接客もすごく良かったです。今日はありがとうございました。栃木市の魚栄さん、また来ます。ごちそうさまでした。